皆さんご存知ですか？ずっと見てきたテレビの放送が5年後の2011年7月までに地デジに変わるんです。これからもっとテレビを楽しんでいただくために皆さんのご理解とご協力をお願いします。詳しいことはこちらに聞いてください。ね、地デジ。